皆様こんにちは。地理学出身、ジオラマ制作担当のアトリエモリジです。今回は2025年2月8日に開催されました東京ジオラマ展で、私たちと同じ東急ブースに出展されていた竹蔵さんが制作された三軒茶屋駅学芸大学駅のジオラマを取材させていただきました。そしてこの動画をご覧いただいた皆様へのスペシャルな特典がございまして、なんと竹蔵さんのご厚意でご自宅のレイアウトの走行動画をいただいてしまいました。竹蔵さんは YouTube をやられていませんので、大変貴重な映像となります。また細かくチャプター分けしましたので、チャプターもご活用ください。ご自宅のレイアウトの走行シーンは最後に1分ちょっとの動画にしましたので、最後までお楽しみいただけましたら幸いです。また竹蔵さんの X アカウントを概要欄に貼りましたのでご参照ください。今回竹蔵さんはこの三軒茶屋駅のジオラマとこちら学芸大学駅のジオラマをご出展されていました。制作動機を伺ったところ、どちらも普段使いで使用する駅ということで、マジかと思ってさらにお話を伺ったら、なんと竹蔵さんも私と同じ駒沢出身だそうで、ご自宅に大規模な東急線のレイアウトを制作されていらっしゃるそうです。バスも走行するし、瀬田線も走ってるし、走行する300系は照明ついてるし、これドアも交換したらしいですよ。デハ80とか150も改造されたそうで、もうご自宅をお伺いしたいですよね。レイアウトのこの部分、パッと見で元住って分かりますよね。これすごいです。竹蔵さんとさらに学生時代のお話伺ったら、どうやら僕たち2年間在学が被ってたみたいで、この後駒沢トークで盛り上がりました。それではここからは三軒茶屋をご存じない方もいらっしゃるかもしれませんので、というよりもですね、私が勝手に紹介したいので簡単に現地をご案内いたします。三軒茶屋駅は東京都世田谷区にある東急田園都市線世田谷線の駅で、駅は国道246号線の地下に首都高速道路と一体整備されました。246と世田谷通りと茶沢通りが交差する地下に田園都市線の駅がありまして、地上では246の高架線の上にさらに首都高の高架橋が走るっていう立体的な構造になっています。高架下にはレンタサイクルポートがありました。ここ僕学生の時自転車置き場だったような気がするんですけど、記憶って曖昧ですから何とも言えないんですけどね。世田谷線の三軒茶屋駅は少し離れたところにありまして、このキャロットタワーの1階に入っています。田園都市線は地下駅になってまして、地下1階がコンコース階になってます。地下2階が田園都市線のホーム階で、ホームは対面式になっています。私が学生の時はまだ新玉川線と呼ばれていました。それでは作品をご紹介します。私学生時代にキャロットタワーとか東急ストアとかよく行ってたんで、もうニヤニヤでした。ジオラマはアーチ型のケースに製作されていて、伺えば置き場所を考えてこのサイズにまとめたそうで、そりゃあれだけの対策があったらそうなりますよね。ケースのサイズは幅 330mm、 奥行き最大 120mm、 高さ 120mm のアーチ型で、作品はその上下左右いっぱいに三軒茶屋の光景が凝縮されていました。地上には現地の画像を背景画にすることで奥行きをカバーしています。模型化されている世田谷通りと茶沢通り、国道246号線の三軒茶屋の交差点は実際にもカーブしてますので、模型では一部の上り線の車道が再現されていて、駅の入り口はここ私よく歩いてましたよ。そして首都高速道路の橋脚、このアイデアいいですよね。横断歩道の中央分離帯にはそうそうレンタサイクルポートがありました。やはり地元だけあってしっかり観察されていらっしゃいます。いやー、僕がよく知ってる三軒茶屋が卓上サイズになってるんで、もうニヤニヤです。渋谷方面から二子玉方面を撮影しました。歩道に注目してください。渋谷側はガードレールが再現されているぐらいのささやかな表現になっていて、横断歩道を経て駅の出入り口が設置されています。そして信号機が設置されていて、再び歩道はガードレールのみになります。このようにケースのアーチ形状をうまく使って中央部の歩道を最大値にして、そこに駅入り口が再現されていました。こういう切り取り方ってやっぱりセンスですよね。先日縁石の制作を動画化いたしましたが、その際にここ実は取材してたんですよ。僕もうニヤニヤです。この前見たよって思っちゃって。自転車のマークも道路に再現されてました。
別角度からご覧いただきます。これこんな感じでしたよ。そして萌え萌えポイントがもう一つあって、玉川通りから分岐する瀬田道の案内看板、ちゃんと現物と同じデザインになってて、現物これ僕が撮影してきたやつなんですけど、実はこの取材、僕の取材って竹蔵さんのこの作品関係なかったんですよ。僕は僕で別に取材してたんですけど、いやこういうのもうびっくり、奇遇でした。案内看板のデザインや形状がしっかり模型化されているのがお分かりいただけたと思います。この交差点では瀬田道への右折信号があるんですけど、それもしっかり模型化されてて、で駅の入り口もギュッとコンパクトにアレンジされてて、それでいて三軒茶屋駅のテーマカラーの黄色のタイルがしっかりと再現されてます。三茶の駅入り口ってやっぱこれだなって個人的には思ってます。いや僕も馴染みがある交差点が模型化されてるんで、もうこうして編集でまた見ても音声入れてるだけでも、音声もこれ何回も撮り直してるんですけど、何回見てもニヤニヤしちゃいますよね。カバーの関係で上空を思い切ってカットされてますが、こうやって切り取ると全くそれを感じさせません。靴屋さんの前から見たらこんな感じなんですよね。千代田靴って皆さんご存知でしょうか。めっちゃここ人通り多いんですけど、もう学生時代もここよく歩いてたんですよ。もうこんな感じでしたよ。でこちらの横断歩道はビッグエコー、僕学生の時朝日銀行だったんですけど、その建物の前の横断歩道です。カバーの高さの関係で信号機の高さや高速道路の高架橋の橋脚の上部をカットして再現されてますけど、この交差点の特徴しっかりと模型化されていらっしゃいます。中央分離帯の点字ブロックはしっかり点々が見えるんです。このように現地にもあるレンタサイクルのゲートも自作されています。ちゃんとレンタサイクルの看板も再現されていました。地上の案内は以上となります。とっても勉強になりました。この背景、今私小田栄駅のジオラマ作ってまして、そこでチャレンジしようか検討しています。ここからは地下のコンコースとホーム会をご紹介してまいります。渋谷側からコンコースを撮影しました。駅デザインそのまま模型化されてます。地下駅ではこういう表記類が雰囲気を大きく左右しますよね。コンコースには駅出入り口への階段も再現されていて、奥行きを感じさせない仕上がりになっています。その階段の隣の現在工事中の場所もしっかりと再現されてます。そしてその右側は地上の出入り口とリンクして階段への通路が再現されててすげえなと思いました。改札脇の ATM も再現されています。僕学生だった時ってこの辺りデコプラザがあったんですよね。そして当時改札口なかったんです。地下と地上の位置関係がお分かりいただけると思うのですが、このサイズで現物と同じ位置関係が成立してるっていうことに驚きでした。改札口に続く地下コンコース、私学生時代世田谷線の方面からこっちに歩いてきてたんですよ。もうこの雰囲気の再現度にニヤニヤです。横側から撮影しました。地下駅のコンコースの雰囲気がしっかり再現されてて、こういう切り取り方って作者さんならではの芸術性ですよね。改札口部分が左の黒い壁面になってまして、こうすることで改札口の部分を閉鎖空間なんていうんですかね、壁に覆われた空間になってすぐ、こちら今見ていただいてるのはホームに続く構内のコンコースなんですけど、ここの部分は開口してるんですね。こういう再現って楽しいですよね。なんていうんですか、メリハリが出るというか、改札のとこ覗き込んだら本格的に閉じられた空間になってるんで、すごい臨場感が出てました。以上、コンコース会のご紹介でした。続いて地下ホームのご案内です。実物同様にカーブするホームが再現されていて、ホームの天井の処理もしっかりされていらっしゃいます。この駅の特徴のカラータイルが再現されてまして、このタイルは階段が近くになるにつれて黄色の間隔が狭くなってます。実物と同じで、その壁面の雰囲気もしっかり再現されていらっしゃいます。こちら駒沢大学駅側の壁面は階段がないんで、後から改札ができたんですよね。このように白いタイルがメインになる壁面が再現されています。上るホームは壁面の再現をあえてやめて、その壁の部分を取っ払ってホームが開口しているように見えるように制作されています。上りホームってビジネス客とか一部僕みたいな学生がいたんですけど、人形配置でもそれが再現されてました。駅の客層は上下線で違ってまして、下り線は学生が多くなってます。で上り線はビジネス用務客に一部僕みたいな学生が混じるっていう特徴でした。
これ駒沢の駅と特徴同じなんですよね。制作の駒沢大学駅の動画もございますので、便乗で宣伝なんですけど、よろしければそちらもご参照ください。ここまで三軒茶屋駅のジオラマのご紹介でした。小さなスペースに現地のエッセンスをギュッと凝縮して模型化されている素敵な作品でした。続いて学芸大学駅のジオラマをご紹介します。高架駅のコンコース、ホーム階が再現されてまして、駅の西口側が作られていました。三軒茶屋駅のジオラマと同様に幅 330mm、奥行き最大 120mm、高さ 120mm のアーチ型のケースに再現されていて、コンコース入り口右手にある証明写真の機械が模型化されてました。これいいですね。コンコース内の柱を囲むようにして設置される自販機もしっかり再現されていました。そしてこちらには東急ストアがあるんですけど、そこへのアプローチだけでなく、その脇のエレベーター部分も再現されていました。そしてここってスーパーの入り口の前じゃないですか。ここには買い物帰りに井戸端会議をするご婦人がいらっしゃいました。こういうドラマの再現って楽しいですよね。そしてドラマっていうともう一つ、ここにはワンちゃんのお散歩をする人が再現されていました。ワンちゃんは東急ストア脇の道路をお散歩していて、駅前のっていうか高架の脇の道ですよね、賑わってる道にいました。そして先ほどご紹介しました駅の入り口がここにあって、入り口の右手にはお店が再現されていました。画面に向かって駅入り口右側にあるとんかつ屋さんが再現されていまして、そしてとんかつ屋さんの隣には ATM も再現されていました。実物と同様にとんかつ屋さんなど増築というか、なんていうんですかね、高架の前にぐっと出っ張ってて、駅構内に照明も設置されてるから、とっても一体がいい雰囲気になって仕上がっています。今度は上空からジオラマを撮影しました。島式ホームと複線の線路が設置されていて、ケースのアーチ状の出っ張りのところにとんかつ屋さんや ATM、 そして駅前のスペースやこちら高架脇の道路とかワンちゃんとか効果的に配置されていることがお分かりいただけますでしょうか。高架部分はプラ材などで再現されたそうで、実は私正直学芸大学の駅って覚えてないんですよ。でも学生時代私学校から四方八方に歩いてたんで、ほぼほぼ行ってるのは間違いないんですけど、ちょっと時の流れが記憶をって感じで、ということでですね、竹蔵さんはじめ皆様に失礼がないように動画化にあたりましていろいろと調べております。そしたらこの作品ですね、今までご紹介した部分も含めて細かい観察結果が再現されてるってことが分かって、改めてすごいなって思いました。ホームのエレベーターがジオラマの端に再現されていて、ぐっと目を引くんですけど、実は皆様にはこちらも注目していただきまして、この側壁もご注目ください。いいですよね。こちらですね、お茶の水のレモンガ水産で購入されたパンチングを使用されたそうです。結構皆さんレモンガ水産行かれてますよね。あそこ楽しいですよね。ホーム屋根から伸びるごっつい鉄骨も再現されてて、電車があると臨場感が増してくれます。ホーム上のにぎわい、案内看板などの表記類も再現されていて、賑やかな様子が本格的に再現されていました。入線する電車がいるとさらに臨場感が増えます。ホームの照明も効果的ですよね。やっぱり照明があるのいいですよね。ここまで学芸大学駅のご紹介でした。いかがでしたでしょうか。この先はおまけとしまして、竹蔵さんのご好意でご自宅のレイアウト動画をいただきましたので、ここから先はレイアウト動画をご紹介いたします。それでは竹蔵さんの力作東急線のレイアウトをご紹介してまいります。街並みは世田谷区や目黒区にありそうな情景をイメージされたそうで、そこに様々な東急線沿線の情景が散りばめられていました。このようにレイアウトの中央部には世田谷線の複線の線路が再現されています。世田谷線には中心駅の前に停留所がありました。レイアウトには2面4線の大規模な駅があって、なんと全4線のホームが20メートル級車両の10両編成が停車可能だそうです。すっ
そうですよね。駅は武蔵小杉駅をイメージしつつ、ホーム屋根は梶ヶ谷駅や江田駅のイメージを織り交ぜながら再現されたそうです。駅名は柿の木坂駅ってなってて、東急好きな方とか目黒区に馴染みがある方だとにやりとするセンスのある駅名ですよね。私柿の木坂は学生時代歩いていったので記憶がうっすらあります。東急好きな方には説明いらないかもしれませんが、もうここは完全に元住吉駅付近ですよね。駅の先には中目黒駅付近をイメージしながらアレンジされたというトンネルがあって、その上には東急バスの営業所、奥には高速道路の高架橋が見えます。そしてサミットも見えます。で、ちょっとバス動いてますよ。バス営業所を出て街を走り始めましたね。これは楽しいですね。お寺は日本のバスって自社仏閣の脇をスイスイ走るイメージをお持ちだそうで、それを再現されたそうです。ついつい電車に目がいってしまいますが、公園にご注目ください。この公園、アスレチックがあるんです。竹蔵さんに伺ったら、アスレチック公園が子供の時から好きだそうで、模型だとそういう作例がないので作ってみたそうです。このレイアウトはこのように竹蔵さんが生まれ育った東急線沿線の思い出、街並みを制作されたそうで、ものすごく熱い思いを感じます。すっごく素敵なレイアウトでした。ここから先は音声解説がない方が臨場感をお楽しみいただけると思いますので、音声解説はここまでといたします。動画化にあたりまして竹蔵さんには大変お世話になりました。わざわざレイアウトの動画までいただきましてありがとうございます。ここに厚く御礼申し上げます。ありがとうございました。また皆様もここまでご覧くださいまして誠にありがとうございました。また次の動画でお会いできることを楽しみにしております。ありがとうございました。さようなら。引き続き皆さん竹蔵さんのレイアウトでお楽しみください。